ここでやんないの？降りれない？やるならここからだね。ここの位置だね。あ、餌。あ、ごめんごめん。うん。全部入れたよ絶対そんなに使わないよ、ね、使わないけど準備したくてしたんでしょ、それ。ヤマメだね。いいね。
溶けて雪が重くなってんだね。行くなら登るしかないよ。それかこっちに渡ってもう一回向こうにも行くか。多分ここなら渡れんじゃないかな、深さ的に。お前ズボン濡れるよ、ズボン。まくんなくていいの？おい、ゆうたマジでけっ。でかっ、マジでかっ。ヤマメだね。本当だね。じゃじゃーん綺麗だね。
い。すごい絵面だね、これはね。近くね、多分あれだよね。やばいな。これもらっていい？いいよ。食べて。どんな？写真撮んなくていいの？いや、撮らせて。ちょっと待って。こいつと写真撮るの？どれだ？あー、美味しそう。あ、いいね。うん、うまい。いいでしょ？うんうん。覚えた。ああ。あ、ゆうたさん。あっち。この上上げていい？いいよ。結構ワイルドに乗っけましたね。まあいいべ。あれよ。うん。うまい。
いいの？そうめえな。がさ、ポール入れるとピンって張るんだよ、表にピッて張るとかそういう問題じゃなくて風吹くと思う。いや、風吹いても大丈夫だったよ。ポールのやつでこうやって張るんだよ、もしかだってそういうあれカチャンってこうたださこう広げるだけじゃん。あれはまず広げるだけやからね。分かった今度すんごい風の中やってるの見せてほしい。すいません、いただきます。暑かったよ、見て。